太陽の光を取り込むサンキャッチャー。私もサンキャッチャーが大好きなんですけど、サンキャッチャーは窓辺に吊るして太陽の光を乱反射させて、部屋の中の邪気を浄化させてくれる効果があります。さあ、みんなで開運するよ。願いが叶っていくのりこチャンネル始まります。さて、パワースポットという言葉を聞いたことがある方は多いと思うんですけど、パワースポットというとね、神社やお寺、海や山のある自然の中のイメージが思い浮かびやすいですよね。運気を上げてくれる場所や邪気を浄化してもらうスピリチュアルなエネルギーに満ちたパワースポットですけど、もしその状態をお家の中に作ることができたとしたら最高です。部屋でゆっくりしているだけなのに運気は上がって、悪い気は浄化されて、自分の運気はぐんぐん上がるというメリットだらけなんですね。で、お家をパワースポットにするなんてできるのかなと疑問に思うかもしれないんですけど、実はお家をパワースポットにするにはコツがあるんです。で、そのコツっていうのはとっても簡単で、波動が上がって浄化してくれて、さらに幸運をぐんぐん引き寄せてくれるアイテムを家に置くだけ。波動が上がれば全体的な運気も上がって、そこから運気アップにもつながっていきます。なので今回はこれを置くと家がパワースポット化、奇跡を起こす浄化アイテムをお伝えしたいと思います。で、パワースポットに出かけるっていうのもとっても大切ですし、いいことではあるんですけれども、そうそう頻繁に行けるものではなくって、今の世の中だと家に過ごすことも以前に比べてちょっと多くなったのではないかなと思います。在宅でお仕事をする方も増えてきて、一日中家で過ごすっていうのももう珍しくはないですよね。で、家にいるだけでいい運気のエネルギーが自分に充電されると、体も生き生きと元気になって、自然と高い波動を発するようになるので、いい出来事やいい人間関係を呼び寄せます。では、どうすれば自宅をパワースポットにできるのかっていう部分で、最初に大切なポイントが2つあります。それは1つ目は、掃除をして空気を入れ替えする。まず奇跡を起こすアイテムを置く前に、家をパワースポットにする土台となる部分なんですよ。で、神社やお寺といったパワースポットってどこもきれいにお掃除されてますよね。それに空気がとてもきれいで、いいエネルギーが流れてるのが分かります。で、家を掃除するのは家全体の波動を上げることになって、空気の入れ替えは浄化になるんです。なので、掃除して空気を入れ替えるのは家をパワースポットにする基本になります。そして2つ目は、無駄なものは断捨離する。断捨離も家をパワースポットにするのにはとっても大切なポイントなんですね。で、必要なものだけがシンプルに置いてあって、物が散らばっていないものは神社やお寺も一緒です。家が物であふれていると新しい運気が入ってきません。停滞している運気を循環させるためにも、家をパワースポットにしたかったら、無駄なものは断捨離してすっきりとシンプルにしていきましょう。で、この2つは家全体の運気を上げるためにはとっても大切なことなので、ぜひちょっとね、参考にしてみてください。では、ここからこれを置くと家がパワースポット化するアイテムを8つご紹介したいと思います。まず1つ目は、癒しと浄化にもってこいの観葉植物。観葉植物は呼吸をしているので、空気を浄化させてくれる超強力なアイテムなんですよ。で、その中でもちょっと今日ご紹介するのは、丸い葉っぱが可愛いガジュマルの木は空気をきれいにしてくれる浄化作用があるだけではなくって、家族に調和をもたらすエネルギーを持っています。ガジュマルの木を大切に育てることで、ガジュマルに宿った精霊が幸運を引き寄せてくれるんです。邪気も吸い取ってくれて、特に電化製品から入ってくる邪気にものすごい効果があるので、リビングのテレビの横に置くといいです。すごい強力なパワーを持ってますからね、この木は。そして2つ目は、キッチンには浄水器。きれいな水は邪気を流してくれます。で、キッチンは金運のエネルギーが流れているので、きれいな水を流すことで悪い気が流されて、金アップにも効果絶大です。さらに、そのお水を飲むことで自分の体の中から邪気を浄化させることもできて、健康も上がっていきます。
で、浄水器を置く際はフィルターの交換を定期的にしてね、こまめにお掃除してみてください。汚れたままだと運気が下がってしまうので、ここだけ注意してくださいね。そして3つ目のアイテムはパワーストーン。パワーストーンはいろいろな種類があって、どれも幸運を引き寄せる効果があるんですけど、パワーストーンも置く場所と種類でさらに運気を上げることができるんです。で、玄関に置くパワーストーンでおすすめなのが、水晶やトパーズのような透明な石なんですね。いい気は玄関からやってくると言われてます。水晶やトパーズの透明な石は、取り入れたいい運気を倍増させる効果があるんですね。そして仕事部屋や書斎におすすめなのがタイガーアイです。エネルギーが強い石なので、仕事にまつわる部屋に置くと経済的なエネルギーが高まって、気運アップにつながります。そして寝室におすすめなのがアメジストドーム。アメジストドームは原石の中に空間がある形をしてます。で、寝ている間に負のエネルギーを浄化させてくれて、直感を高めてくれるので、寝ているだけで運気がどんどん上がっていきます。パワーストーンにはそれぞれの性質があるので、置くべき場所に置くことで石本来の力を発揮してくれるので、ぜひこれもね、参考にしてみてね。で、私も昔からパワーストーンは必ず置いてますから。そして4つ目は、太陽の光を取り込むサンキャッチャー。私もサンキャッチャーが大好きなんですけど、サンキャッチャーは窓辺に吊るして太陽の光を乱反射させて、部屋の中の邪気を浄化させてくれる効果があります。東の窓辺に吊るすと仕事運や学力がアップして、南西の窓辺に吊るすと人間関係を良好にしてくれます。で、表面がたくさんカットされている方が太陽の光を乱反射させることができますから。で、前にサンキャッチャーは火事にならないんですかってご質問いただいたんですけれども、これはちゃんと確認しまして、火事にならないっていうことを確認しています。だから大丈夫です。そして5つ目は八角形の鏡。鏡はいい運気を倍増させてくれる効果があるんですね。で、どんな鏡でもその効果はあるんですけど、おすすめなのが八角形の鏡です。で、八角形の形の鏡には幸せを引き寄せるだけではなくって、邪気も浄化してくれるパワーがあるんです。で、八角形は風水でいう八方位を表していて、どの方角からも幸運を引き寄せてくれて浄化もしてくれるんですね。それに八っていう数字は末広がりで、とっても縁起のいい数字です。気の入り口である玄関に置くと、その力をたくさん発揮してくれるんです。で、玄関を入って右側に置くと、人間関係を円滑にしてくれて、仕事運も上昇します。そして左側に置くと、気運アップの効果があるんですよ。でも、玄関のドアに対して正面に置いてしまうと、入ってきたいい気を跳ね返してしまうので、避けた方がいいですからね。そして6つ目のアイテムは、枕元に貴金属。指輪やネックレス、ブレスレットのような貴金属には金を呼ぶパワーが宿っているので、枕元に置いて眠ることで金を引き寄せる効果があるんです。で、貴金属を枕元に置くだけでいいんですね。で、寝ている間に運気を上げて金運上昇していきます。置くだけでいいし、とっても簡単なので、これもちょっとね、試してみてください。そして7つ目のアイテムは、いい香りのするもの。いい香りには気を浄化して邪気を払ってくれる効果があります。その中でも天然のホワイトセージは浄化作用に優れて、心身ともにリフレッシュさせてくれる作用もあるんです。葉っぱにね、火をつけて、火がついたら少しだけ燃やして、葉を振って火を消します。部屋の空気が浄化されるだけではなくって、気分がすっきりしたり、頭が軽くなったりといった効果もあります。で、火をつけるもの、キャンドルとかお香も浄化作用が強いのでおすすめです。運気が落ちてるなと感じたら、私は速攻で玄関にお香を焚くようにしているくらい、ここは意識していますね。で、他にもアロマの香りで部屋の空気を浄化して、いい気を巡らせていくこともできます。種類もたくさんあるんですけれども、おすすめはちょっとね、ラベンダーとローズマリー、そしてペパーミントの香りもおすすめです。で、この3つの香りには高い浄化作用と邪気を払うパワーがあるんですよ。特にペパーミントは
持っている波動がとっても高いので、爽やかな香りとともに家をパワースポットにしてくれます。で、ペットを飼っている方はね、香りがついているものが難しいようだったら、サンキャッチャーとかパワーストーンなど影響がないものがいいですね。こんな風に置くだけで家をパワースポットにするアイテムがあるので、いろいろ活用してね、パワースポットにしちゃおうね。そして、ラストの8つ目は、好きなものに囲まれる。自分が何が好きなのか、ちょっと考えてみてね。それを置くことが自分の波動を上げるパワースポットにしてくれます。で、家をパワースポットにするときは、自分が心地よいか、リラックスしているか、そしてウキーってなるか、これが本当に大事です。朝起きたときに好きなものが見えたら幸せですよね。そこなんですよ。多少散らかっていてもね、好きなものがある方が幸せです。ポジティブな気持ちになっているかの感覚をぜひここは大事にしてね。こういうことをやってるとお家がパワースポットになって自分も運気上昇していきます。みんなもこれやってる、こういうことやってみるとかあったらぜひこのコメント欄で教えてね。楽しみにしてます。それではみんなで最高のハッピーを手に入れようね。おまけ。いつもみんなありがとね。しっかりコメント見てます。今日は好きなものだったりね、こういうものを置くといいよっていう話をしましたけど、前にこの動画のおまけでゲームの話をしたんですよ。で、その時は桃鉄の話をしたんですけど、すんごくコメントいただいたんですね。で、私はちょっとオタク気質でゲーム大好きなんですよ。今はごくたまに桃鉄とかね、麻雀とかトランプなどの簡単なゲームをたまにやったりしていますけど、過去のゲームにハマった一番のゲームはドラクエです。もうドラクエが大好きで、ファイナルファンタジーとかロールプレイングゲームが本当に好きなんですけど、そういった人いるよね、きっとね。今は全然やってないですけど、本当は大好きなんですよ。で、私は一番好きなのがドラクエ3なんですよ。もう長くてね、ドラマがあって、あの冒険がいろんなところで今の私がちょっと生きてるところがあるんですよね。もし好きなゲームがあったらみんな教えてね。じゃあね。